かこっちに来い。なんで俺を狙う？そうかい、いつまで黙っていられるかな。仙台でもそうだ、お前の店から出た後俺はチンピラに襲われた。うるせえ！お前こそ俺たちの周りを嗅ぎ回りやがって！俺たち俺たちとはお前の他に誰だ？おい！なるほど。なんだよ。まあいい。面白いじゃねえか。悪いがお前をこのまま逃がすわけにはいかない。警察に突き出すのかよ。俺は慈善事業に協力するつもりはねえ。それよりもっといいところに連れて行ってやる。諦めろ！勝手にしろ！ああ、そうさせてもらう。一つだけいいことを教えてやる。なんだよ。いいか、姉ちゃんのことは何があっても喋るんじゃない。姉ちゃんが好きならな。なんだこんな夜中に。先生、いや児玉ジョージが。奴は用済みだ。なあ、そう言わずにお前も一緒に来てくれ。負荷電気。はい。夜中に男の二人連れは似合わないな。それでお供を連れてこんな夜中に俺たちを叩き起こしたわけは？解骨打ちならいつでも渡しますよ。暗がりで俺に襲いかかってきた。はあ、穏やかじゃないですな。でもうちの社員じゃないですよ。荒木源蔵に息子がいたことは知ってるな。襲ってきた荒木源蔵の息子が？確信はないがおそらく息子だ。名前は先生？儚えと痛え目に遭うぞ。名前は先生？さあな、本人に聞いてくれ。俺は暴力は嫌いなたちでね。深凛、お客さんが話したいことがあるそうだ。特別室にご案内しなさい。先生もご同行願ってな。さっさと吐くんだよ。吐くもんが違うだろう。あ、さて、リン、どうする？こいつ何にも喋らねえぜ。先生、本当にこいつ荒木源蔵の息子なんですかい？どうしてそう思う？思いつきだ。思いつき？先生、そらないですよ、思いつきなんて。初めて見た時にそう思った。それだけだ。なるほど。
余計なことを考えると見失う。そうだろ？そうだな。試してみようか。リン。お前の直感にかけよう。思いつきとやらに。お前が負けたらこいつと仲良くあの世で遊んでもらう。いいな。なあ、お前荒木源三の息子か？リン。名前は？名前は？言います。殺さないで。僕は荒木源三の次男守です。思いつきか。ああ。そんなものに命を懸けられるとは面白いな。カイト！どうした？何？わかった。これは銀ザメ興産の。先日はどうも。今日はお一人ですかな？いけませんか？いえ。群れるのは嫌いでね。失礼します。こいつ。お納めください。どうですか、田舎の暮らしは。まだ慣れませんかな？まあ刺激がないのはどこも同じでしょうがね。そうでもないですよ。ほう。昨日の夜も急な来客がありました。これは隅に置けませんな。聞かせていただけませんか？うん？うん。荒木源三さん。源三さんが訪ねてきたのですか？いいえ。そうですか。どうなさっているんですか？何がです？ご存じない？さあ。行方不明だそうですよ。そうですか。仙台で働いていたそうですね。どうしてですかね。15年前のある夜を境に一家で仙台に移り、そこでアパート暮らしをしていたそうなんです。ところがある日突然仙台から蒸発した。そうですか。しかしなぜ私にそれを？ですから昨べ客が訪ねてきたと言ったじゃないですか。いい庭ですね。自慢の一つですがね。私にはどこがいいのか分かりませんけどね。
餌やっていいですか？ん？水槽の中の魚に。どうぞ。あはは、よく食べる。で、今日のご用件は？あまり上げすぎないでください。基本ですよね。ん？餌をあげすぎないこと。まったく同感だ。荒木源三さんの奥さん、アルバイトをして生計を立てていたそうですが、どこからか仕送りもあったそうです。仕送りご存知ないですか？もう餌はおしまいだよ。で、今日のご用件は？話を続けましょう。それから5年後、母子は親戚に引き取られ東京で暮らしていたんですが、母親が亡くなり、長女はどこかに就職してアパート暮らし、下の男の子2人は施設に引き取られて、その後兄弟は会うこともなかったそうです。なかったそうです。そう、今までは。妻です。お体が悪いんで？このところ伏せる日が多くなりましてね。それはいけません。大事になさってください。ところで常務、あなたはわざわざそれを言いに来たのですか？離散した一家の話を。いいえ、私はガキの使いじゃありませんよ。生きてたか。俺は何も知らないんだ。分かってる。どうしろって言うんだ。さあな、ここの常務次第だ。事件あったそうですね。ああ、失礼。いろいろ物騒な事件が多すぎてわからないですよね。私が言ってるのは、私たち3兄弟が来る前の、ほら、15年前の事件ですよ。何のことだ？タバコをやめてもらえませんか？嫌いなんです。何するか分かりませんよ。奥様の咳も止まるでしょうね。いいかい、常務さん。わけもわからん一家の離散話に、これまたなんだかわからない事件の話だと？でもね、その事件には黒幕がいたみたいで、ご存知ない？この田之倉を脅迫するつもりなら、もっとマシな話を持ってきなさい。おい、常務さんのおかえりだ。脅迫じゃありませんよ。単なる思いつきですかね。思いつきで離散話と昔の事件を結びつけているのか？思いつきじゃいけませんか？話にならん。余計なことを考えると見失う。そうでしょ？餌が多いと濁るんですね。守さん、知ってますよね？もちろん守さんはあなたを知っていますよ。お車の準備いたしました。向こうに行ってろ。はい。そうこなくっちゃ。守くん、結構おしゃべりでね。どうやって捕まえた？家族のこととか、そりゃひどい仕打ちを受けたみたいですから、いっぱい喋りたいんでしょう。守くん、向こうからのこのこやってきましたよ。施設を出てあちこちで働いていたそうですよ。でも長続きしなくてね。仙台でバーテンをしていたんですけど、帰巣本能とでも言うのでしょうか。勤務塾に足が向いたそうですよ。
兄貴たちの知らなかったことをいろいろ教えてくれてね。そうそう、今晩も教えてくれることになっているんです。うちの特別室でね。話を聞こう。お前何を知っている？悪魔が人を惑わす方法知っていますか？多くの嘘の中にほんの少しの真実を混ぜて話すんです。答えになっていませんか？兄貴、乾杯だ。不可、物を手に入れてからだ。いいじゃないですか。前祝い前祝いってね。これも先生のおかげでさ。リン、もう一度聞かせてくれ。詳しい条件を。おお、俺もその場にいて田之倉のじじいの面見たかったな。か、おとなしく聞け。交換条件、こちらからは荒木源蔵の息子を差し出す。これ以上は痛めつけないこと。向こうからは田之倉の銅山の土地と権利書と採掘権、あとは閉山した時の詳しい校内の地図。もともと広いもので交換だなあ、先生。おおお、これでお宝は俺たちのもの。先生、お宝のことは口外無用ですよ。俺には関係ない。頼もしいな。おお、そうだ、こいつは破っていいな。先生の解雇通知。先生のために一部屋用意させよう。なあ先生、どちらへ？荷物を取ってくる。荒木館から。冬は厳しいぞ。しかしな、その後にはお前の大好きな春が来る。生きていればな。支配人。鬼はいねえはずだろ、この町には。守をどうしたのよ。ああ、いいこと、守にもしものことがあったらただじゃおかないわよ。大丈夫だ。もうすぐ田之倉に行く。取引したのね。あんた目的は何よ。私たちのこと調べてどこが面白いの？俺が知りたいのはあんたの父親が今どうしているかだけだ。機関士の荒木源蔵さんに会ってちょっと話を聞きたいんでね。荒木源蔵、あんな無責任な親、私たち知らないわよ。そうかな。ま、どっちにしても俺は探し出してみせる。父から何を聞きたいの？15年前のある風景。風景？ああ、ネガとポジの違いはあるが、俺とあんたたち兄弟は同じ風景の中をさすらっているような気がする。
僕は焦っている繋いだまんまの手を離せずに今日もまた言い出せない水たまりに映る君が笑った僕はため息を一つこぼした君が僕の手を引いて二人ゆっくり歩き出す夜の帳が静かに街を包む頃、自由を求め飛び立つ小鳥たち。帰る巣箱がすでにないことなど、今はまだ誰も知る由もなく。次回「風の用心棒」第16話。悪いな、また付き合ってもらうぜ。